い、皆さんこんにちは、ワンダリングエルフィッシュです。信長内房創造戦国立志伝の、北条氏政でのプレイ続きをやっていきましょう。現在の情勢はですね、前回三度ですね、小田原城に徳川勢の侵攻を許したわけなんですが、なんとかその小田原城を死守したというところが前回になります。で、今回はその続きですね。すでに盟友の伊達政宗が宿敵の佐竹を滅ぼしてくれているので、もう徳川勢をいかに退けるか、そして徳川の領地をいかに取り返していくかですね。徳川に奪われた、家康に奪われた城を、まあ、どうやって取り返していくかっていうね、ところを今回お届けできればいいなと思ってます。では早速続きをプレイしていきましょう。今はですね、ちなみになんですが、こちらの豊臣ですね、兵力27万、あとは島津、九州の島津ですね。で、徳川、伊達、まあ、この辺りがやっぱり、強力な勢力になってます。で、伊達はというとですね、もうこの後は家康とぶつかるんだと思いますので、家康とぶつかってるところに、まあ、いかに北条が食い込んでいけるかというところが一つの焦点になるかなと思ってます。では早速続きをやっていきましょう。またいつ徳川勢が攻め込んでくるかわからないので、まあ、抜かりなくというところにはなりますね、この辺りは。で、江戸城はすでに大改修を終えてですね、耐久1万で、もうこれ以上の改修ができないはずですので、ちょっと見てみましょう。そうですね、用地は全て使い切ってます。で、元桜城も、まあ、ちょっとこの後のことを考えると規模を少し大きくしておきましょう。とりあえず次の標的をどこにするか、まあ、どの領地を取り返すかっていう観点で言うと、まずはこちらの富士吉田城か、もしくはこの、鎌浦城であってるかな、鎌原城、ちょっと読み方合ってるか確認だけしましょう。鎌原城ですね、鎌原城、あとはこの、これは韮山城ですね、ニラ山城で取られたばかりというところでは、この国峰城あたりが、まあ、取り返すポイントになるかとは思うんですけど、この国峰を取るとなると、おそらくこの辺りの城から徳川の援軍が出てくると思うんですね。それを撃退する力は今ないので、そうするとニラ山城あたりが狙いやすいのかな。ただ伊達の援軍を頼みとするのであれば、沼田城とかでもいいんですよね。どうしようかな。とはいえ小田原城の防御力がもうちょっと回復するまでは待ちましょうか。今下手に攻めて兵力を失ったところに小田原の総攻めがあったら、ちょっと持ちこたえられないかもしれないですからね。表情を始めましょう。先月の終始です。そしたら進出をかけましょうか。ここは森か、森はいらないな。今欲しいのは兵力なんで、
今本当に少しでもね多くの兵力を欲しています。先月の収支です。報告いたします。そういう意味では近くに陣所とかを築いちゃえばそれはそれで少しは兵力が増えそうですね。今までちょっとサボり気味だったところもやっていきましょうか。ご命令ください。先月の収支です。敵の進軍が早くなるというマイナスもありますけどね。今は人口を増やして兵力を増やしたい。本当にもう順調に大きくなってるな。本当にもう伊達だけが頼みですね。標準を始めましょう。先月の収支です。さて機は熟したということでこのニラヤマ城に兵を出していきましょうか。まずは江戸城から兵を出していきます。で玉縄城からも兵を出しましょう。出陣します。出陣します。出陣します。一度玉縄城を取れば小田原にいきなり攻め込まれるっていうことがなくなるはずなんで、まあ、多少ね時間稼ぎにはなるはずなんですよね。まあそういった目的もあって韮山城を取りましょう。早速ぶつかってるな。であれば出陣する。ここは負けるわけにはいかないからな。表情を始めましょう。先月の収支です。この北関東からは兵は出せないのでまあここまでかな。ただやっぱり徳川勢も兵を惜しみなく出してきますね。待機します。助立ちします。加勢します。加勢いたす。お助けいたします。助立ちいたしますぞ。ご命令ください。報告いたします。報告いたします。お任せください。我が魂、我が覚悟。よし、とりあえず韮山城に取り付くことができたな。あとは力攻めで一気に落とせば。おっとっとっと、間違えた。戻ります。
せください。出陣するぞ。我が軍略はお見せしよう。やっとここに来て他の北条勢も動いてくれたな。これが我が魂、我が覚悟。でこういう時に北関東に徳川の別動隊が出てたりするので、ちょっと確認しましょう。大丈夫ですね。やっぱ伊達が牽制してくれてる感じなのかな。表情を始めましょう。報告いたします。報告いたします。表情を始めましょう。先月の収支です。取り返せればだいぶありがたいな。八方に6200、敵が我が領内に向かっております。お市場に8800、敵が迫っております。やっぱこうなるよね。いや分かってはいたんだよ、こうなることは。出るぞ。まずお市場に必ずや勝つ兵を出していかなきゃいけないし、八方城も守らなきゃいけないので、八方城に兵を出しましょう。出陣する。くそー、もうちょっとで落とせるところまで来たんですけどね。出陣するぞ。出陣する。ご命令ください。報告いたします。ここで取るのと取れないのじゃだいぶ違うからな。下田城は逆に取ったんだな。で信行4400がおそらくこの韮山城に援軍に行ってくれるはずだ。となれば味方はある程度足りるはずですね。下田方面は問題はこっちだな。数が足りないですね。今はちょっとでも兵力が欲しい時なんですが、ここはどうかな。提案で援軍とかがあればいいんですけどね。ないんですよね。ちょっとここは都市へと結んでおくっていうのもありだな。そうすれば松倉城とか攻めてくれれば多少助かるといえば助かるけど、でもまだその時じゃないな。お助けいたします。助け立ちします。どうしよう。この貴重な1600を出したくないけど、ここは八方が取られそうですね。正幸が2500、ただ八方城に3200の兵がまだ残ってるんで、八方の兵を出陣させましょう。出陣するぞ。で海姫も出陣させましょう。出陣する。よし、これでなんとか持ちこたえてくれ。敵が我が領内に向かっております。城へ戻る。あとは押し城だな。押し城さえなんとかすれば。
表情を始めましょう。先月の小田原城の3000をここに差し向ければニラ山は取れそうなんですけどね。ちょっとそういう融通の効いた戦いをしてくれなそうだよな。なんとか八形城は守りきった感じだな。あと押し城も守りきれれば。ただ押し城の方はというとなかなか敵もしつこく攻めてきますね。しょうがない、虎の子の江戸城の2000を出しましょう。します。ご命令ください。先月の終始です。止まれ。よし、守り切った。そしたらすぐに兵を引きましょう。騎乗する。でこっちの情勢はというと、まだ落ちなそうですね。ニラ山城さえ取ればだいぶ楽になるんですけどね。城の回収を先に進めていきましょう。出るぞ。ご命令ください。先月の終始です。もう出せる兵力がないけど、ここはいざ戦え。取りましょう。ここまで来たら見られましょう。かなり大規模な合戦になってます。ご命令ください。先月の終始です。もうちょっと押し込めれば。援軍が先に到着したから。前進する。さあ城攻めにかかりましょう。行くぞ。3000が届けば勝ち目はあるな。我らが行くぞ。とくとご覧あれ。見切れますか。我らの攻め、あえて見せをかかれ。ここは引きます。ここは引きます。宇治政がまだ来ないかな。かかれ。かかれ。
城門を破壊しました。遊びは終わりだ。この攻め、生きれまい。敵城門突破しました。さあ最後の城門だ。この城門まで突破しといてもらえるとだいぶ助かるな。ここは引きます。城門突破してくれ。よし、突破した。敵城門突破しました。これが戦の作法よ。この一撃全てを褒める。覚えてがあればこの兵力差逆転できるか。難しいかな。もうちょっと兵力があれば逆転できたかもしれないですね。しくじったか。引くぞ。お、わからないぞ。わからないけど難しいかな。くー、我が覚悟。惜しい。引き際は心得ています。元田が2200か。で、宇治政が3300。これは勝てるぞ。攻めましょう。もう敵は縄文まで全部破壊するから、このまま一気に押し切りましょう。鳥元棚2200だけ注意すればなんとかなりそうですね。いやー、このニラ山取っとけば本当に小田原に即時侵攻されるっていうことがなくなるので、だいぶ楽になりますね戦いが。何、あそこの城門は残ってるのか。こんなところで無駄に兵を失いたくない。行くぞ。まあおそらく本丸で敵は待ち構えているはずなんで、本丸に着くと同時に先導かな。まずは城門を破壊しました。いたな。参るぞ。臆したか。我が道を開けよ。見くびられては困りますね。あかとだよ。炎となりて敵を焼き尽くせ。敵が我が領内に向かっております。橋畑城が危ないな。よし、でこの後はニラ山城の防衛戦に入りましょうか。待機せよ。ニラ山城じゃない、八方ですね。八方に6000か。我が戦お見せしましょう。皆我に続け。出陣するぞ。兵を送っていきましょう。私にお任せあれ。この八方城は本当に北から攻めてくる徳川勢のなんとか守りきってるね、防衛ラインですからね。では二良山城は献上して返しましょうか。そこまで面倒は見てられないから。
承知した。表情を始めましょう。先月の終始です。そうか、家臣団とかもう入れていきましょう。ずっとやってなかったからな。ま、適当でいいでしょう。この辺りは奉行だけ。そうだな、レイちゃんにしてこれでいいかな。我が領内に8型にさらに4600か。これは持ちこたえられるかな。推し城からも兵を出すしかないな。で、出陣します。宇治政ではないけど徳姫率いる部隊をさらに進行させましょう。進行させるというか防御に回しましょう。さあ秀吉が死ぬかな。これはそうですね、秀吉が死んで豊臣がどうなるかですね。あの大河ドラマの真田丸の方でもね、もう秀吉は死んでますけど、そこから石田三成と家康のね、つばぜり合いがまさに今行われていて、これからね、関ヶ原の面白いところが、真田丸では、多分見られるんじゃないかなと思いますけど、こちらのシナリオの方でも、秀吉が死にました。まあ、その秀頼の表情を始めましょう。報告いたします。この信長の野望上では少なくてもね、すごく優秀というわけではないですからね。じゃあどんなもんかというのをちょっと見ていくと、武将豊臣までガーッと飛びましょう。やっぱり秀吉が突出していたなっていうのがね、よくわかりますよね。まあ、秀頼も、実際そんなにね、その、なんていうのか、凡勝ではなかったようではあるんですけど、まあ実際とはいえ、滅ぼしてしまってますからね。これを見ると、まあ統率53、武勇43と、知略政治も凡勝って感じですね。大丈夫なのか。水野が叩きを6400か。これはどうだ、やられるんじゃないか。このままいくと、まあ、小出しにというわけじゃないですけど、八方が取られるわけには絶対にいかないので、まあ兵を次々に繰り出していくしかないんですけど、出るぞ。やっぱり大兵力というわけにはいかないですからね。すでにかなり兵を消耗してますからね。ご命令を。先月の終始です。大丈夫か。この2体は退けたな。となるとあとは水野叩きを6400が来るかどうかだな。来ないね。国境付近で展開しているだけなので、あれ手を返しましょう。騎乗する、騎乗する。
どうなったら敵が我が領内に向かっております。こちらが兵を引いたのを見たら来るんですよね。お任せください。戻れ。なんとしてもこの八方城は守りたいので八方城に兵を出していきましょうというところで、時間も良くなってきましたので、八方城の攻防戦は次回お届けしていきたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。